どうもファニーです。今日も正直やっていきましょうということで、お相手の方はどなたでしょうか。初段の方で相掛かりが得意な方です。よろしくお願いします。ということで皆さん、はい、私ですね、この間免許の更新に行ってきたんですけれども、その時にびっくりしたのがね、今、免許の更新、ゴールド免許の更新なんですけど、私講習がねオンラインで受けれるんですよ、事前に。で、事前に受けた講習だったらもう本当に免許だけの更新なんで時間がかからないみたいな。お、これは来ますね。これぐいぐい来るやつ。これ嬉野流ってやつです。取り出しかってやつですね。この辺のねねじり合いが難しいんですよね。これで飛車回っといて歩取れればいいんですけど、あ、これ取って飛車回ってきたら銀取れるんで、あ、そう、せてくると、これで銀はぶつけられないですよね。2枚切ってるんで、これで5、4歩と取っとけば、次ね、角ぶっち取る、角ぶっちしちゃって銀ぶち込むみたいな手もあるし、飛車1個回る、角のいるところに飛車回りたいなっていうのもありますけれども、いきますか。で、1個回っといて、で、講習なんですけど、講習見てるときに自撮りをしなきゃいけないんですよ。だから自分が講習受けてますよっていう証拠で、その自撮りがね、3枚取らされるんですけど、ちょっと恥ずかしかったなっていうのがありました。はい。で、これで飛車が走れればいいんですが、あ、角ね。はぁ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 。これはちょっと香車取られたくないんで、歩で受けときますか。まあ、飛車取られてもね、こっちの方が硬いと思うんで、で、角もね、お前でよかったら打ち場所いっぱいあるんで、まあ、角打ち込んどいて、金取っとけば、まあ、優勢なんじゃないかなと思います。はい。相手の飛車がね、まだ隠居してるのと、まあ、飛車を落とされてもまだそこまでっていう。これも桂馬渡したくないんで、この飛車もね、さばかせたくないんで、まあ、全部ね、相手のさばき、飛車角さえ、さばかさなければいいんじゃないかなというのと、こっちはどうやって攻めていくか。まあ、銀、なっときますか。入っといて、次どうするかが悩みどころ。なるほど。ちょっと筋悪いけれども、ベタ金と、打ちますか。ね、ちょっとなんか筋割れそうですけれども、馬が寄れればね、ちょっと活路が出てくるんじゃないかなと。これで取っといて、取るしかないね。取って、で、馬引いて、まあ、飛車取ってきてくれるんだったら、飛車が取れ手に入るんで、飛車が今弱い形だと思うんで、取らないんだったら、下から銀とか上から銀で、まあ、攻めていく。あ、取ってくる。で、取って。あとはもうね、飛車下ろしとけば、飛車転がして、結局拾って、寄せていけば、お相手金がないんで受けづらいっていうのもありますし、桂馬取っといて、いいですね。上に逃げた、よくやらせたくないんで上から桂馬打って、これで金打ったら詰んでるんじゃないでしょうか。やったよー。ありがとうございますということで、皆さん、ありがとうございます。うまくこの桂馬が刺さりましたね、最後。はい。玉の逃げ道をね、塞ぐと、なんかこう、追いすぎると良くないっていうのは、なんか何回もね、ほんと自分、逃がしたことがあるんで、はい。注意ですね。ここでね、ちょっと、飛車取られたのは、予想外というか、失敗だったかなというところはありますが、相手の飛車と角さえさばかさなければ、まあ、こっちの美濃囲いが硬いので、いけるかなというところでしたね。で、ここで桂馬取って桂打ちして、上には逃げさせませんよという手で、金打ちで、一定済みだったと。この歩以外に何か、お相手の方は、受けがあったのかと言われるとちょっとよくわかんないですけれども、まあ、これで、済みになってたということでございますが、はい。いや、皆さん、免許の更新ね、ふと忘れてまして、本当にあと2週間ぐらいしかない時に行きました、僕は。はい。なので皆さん、ハガキが来たらね、すぐに行くようにしてください。失効してしまうんで、気をつけてくださいということでございました。はい。では、今回もご視聴ありがとうございました。ではまた次回の動画でお会いしましょう。ファニーでございました。またねー。